の日、僕らはすくすく育っていました。おいしくなーれ。おじさんやおばさんがいっぱい声をかけてくれました。僕はほうれん草です。茹でておひたしに。バターと炒めてお醤油たらり。おいしいよ。でも、僕は食べてもらえません。私は米です。炊きたてのそのままだって、おにぎりだって、自信満々。よく噛んで味わってね。でも私は牛です。私のお乳飲んでみて。栄養たっぷりの牛乳です。でも私のお乳は飲んでもらえません。僕はカレーです。煮付けにしたら最高。柔らかいよ。でも私は食べてもらえません。あの日、何かが僕らの上に降ってきた。色もない。香りもない。香りもない。色もない。香りもない。音もない。色も香りもない。音もない。あの日、放射能で大地は汚れた。おじさんが泣いてる。おばさんが泣いてる。おいしくなあれって言った顔は、どこに行ったの。僕らはちゃんと木が食べられたかった。動物が泣いてる。いただきますって空が大きなお口であんて頬張ってほしかった。花が泣いてる。僕らは生まれてきて
大きくなったんだ。みんなに笑ってほしかった。みんな泣いてる。海が泣いてる。父が泣いてる。おじさんが泣いてる。花がおばさんが泣いてる。動物が嫌いてる。泣いてる。空が海が泣いてる。おじさんが泣いてる。僕らは生まれてきて大きくなったんだ。みんなに笑ってほしかった。もう叶わない。どうして？僕らはどうして？食べられたかった。誰か、いただきます。教えてください。大きなお口で。僕らは何か悪いことをしたの？悔しいよ。悔しいよ。苦しいよ。寂しいよ。悲しいよ。悲しいよ。もう泣きたくない。